みんなおかえり、二宮和也です。明けましておめでとうございます。今年こそよろしくお願いいたします。今日はですね、こちら事務所に来ておりまして、コッシーはいらっしゃいます。ということで2人でお届けしていきたいと思います。インスタの方でね、皆さんで質問を募集したところ、たくさんのご質問をいただきました。改めてありがとうございます。結構来てましたね。ぴったり数えてないんですけど、1000件以上ぐらいですよね。たくさんご質問ありがとうございます。本当だったらね、その1000件ご質問をお答えしたいところなんですけども、ちょっと時間に限りもございますし、似たようなね、ご質問もあったりするので、その辺はちょっとまとめてお答えできる範囲でしていこうかなと思っていますので、その辺はご了承ください。というか復帰動画、もうこれもちょっと遅くなっちゃったんですけどね、本当にたくさんのコメントたくさんのコメントもうありがとうございます。もういや私本当にびっくりよ。あんなに温かいコメント、本当に一つ一つ本当に大切に読まさせていただいて、ありがたすぎてハートつけるのを忘れたでしょ。はい、ちょっとこの件数全部つけるのちょっと厳しいかなと思って、だからもうここからビッグハート皆さんにビッグダウンということで、これお届けします。皆さんありがとうございました。やっぱりさ、こっちはさ、一方的に発信してるだけなんで、やっぱりああやってコメントとかでリアクションいただけると本当に一番嬉しいです。コメントよろしくお願いします。泣いて喜びますんで、私よろしくお願いします。ということでですね、ちゃいますか、質問。早速いきますかね。はい。復帰動画で着ていたグレーのスウェットはどこのですか？これめっちゃ多かった。これが本当に一番多かったと。一番多かったそこってであれはですね、カレーソロジーのスウェットでございます。商品名なんだっけ、フレンチテリービッグトレーナー。覚えてんじゃん。なんで聞くの？ちょっとハモろうかなと思って。他にも、レギンスどこのとか、ハローのニットどこのとかいうコメントもあったので、ちょっと時のコーデ、なるほどね、全部聞こうかと思ってるけど、レギンスはユニクロのヒートテックです。M サイズね。ハローのニットは懐かしいってコメントもねいただいて、そうなんです。あったよね。あれね、ルックブックでね出てきたんですよ。何のルックブックだったっけ？ルックブックです。何体か着るルックブックですね。そりゃそうだよね。はい、ルックブックだね。ルックブックで一体聞いたことない。秋冬のルックブックですね。ということで、あれはですね、フレームワークの20周年記念に発売されたやつで、こんな風には私物みたいな感じで言ってるんですけど、実際あれはコッシーの私物でーす。それ可愛いちゃんとしてみたいな感じで。だいぶ長いことかしてるので、はい。仮パクはしてないです。撮影終わった後に返してもらったけど、もうなんかあげようかなって買い取りましょうか。もし買い取った際にはこれから出てきた際にはもう私の私物になったっていう注意書きをしておくのでで、靴が撮影直前にスタイルだけは決めてて、ただ靴が決まってなくて、時着るものは実はハローのニットを着るとこから始まったね。まずそれが大前提で、後ろ姿を撮る時に何を着てたらいいかなっていうのでハローのニットを使おうってもうそれがもう頭の中にこう出来上がってて、じゃあもうとりあえずハローニットを着よう。でそこからじゃあどうコーデを組んでいくって話した時に、こうなんかバッチバチに決めて撮るっていうのもちょっと違うよね。例えば今日みたいな、そうこういう格好で復帰しました、ちょっと違うなーっつって、買い物をさやっぱり全くしてなかったわけよ。2024年のちゃんとした買い物が靴だったかなっていう。嘘ついた。そのユニクロのヒートテックが発売だわ私。嘘だし適当だし。あれはアグです。あとついでに言っておくと砂浜でちらっと映ってたトートバッグ、あれはね LLB のものなんだけど、どこかのブランドの別注だったのかな。もともとクッとっとしたエイジング加工されているもので、今はもうちょっと手に入らないかなとは思うんだけど、はいということであれは LLB です。あとヘアバンドだ。あれはねもうね 3,4 年ぐらい前の H&M で多分何百円とかで買ったやつかな。別に全然新しいものじゃない。だから本当に結構たくさんなっちゃってるけど、子供たちが顔洗う時に使ってる最近流行ってるから使えるんじゃないっつって最近使ってるところでございます。これも結構多かったかな。今期おすすめのファッションは最近購入したものが見たい。それこそさっき言ったアグ、カレンソロジー、ユニクロのぐらいかな。活動休止期間中はさ、結局私体が思うように動かなかったから、おしゃれをするっていうもう気力とかも全くなかったし、ほぼ家よ。だから本当に春夏は T シャツに
スパッツ、秋になってロンティーにスパッツ、冬になってトレーナーにスパッツ、そんな感じの部屋着で過ごすことが多かったので、だからもう本当に普段の生活を取り戻すっていうことがまず第一だったから、なんかそんなに余裕はなかったかな。とにかくその記憶がなかったです。はい。おしゃれしたいっていう欲は戻ってきてるし、もう買い物したいなっていう気はね、ちょっとこうふつふつ。今ちょっとね、抑えてる。今ちょっと抑えてます。なんか大爆発してさ、前みたいに、物だけ見て可愛いみたいな。やっちゃいそうだね。やっちゃいそうじゃん。せっかく今まで揃えてきたワードローブが、ほんとひっちゃかちめっちゃかになりそうな感じなので、はい。ひっちゃかめっちゃかになりそうな感じなので、今ちょっと本当に抑えて、ちょっと厳選してね、またこれからお買い物していきたいなと思っておりますし、その様子とかも、今後ね、皆さんに楽しんでもらえるように、これからまた揃えていくっていう、一から揃えていくっていうね。一から1からじゃなくない？ベースはあるでしょ。5ぐらいから揃えていくところ、またね、皆さんと一緒にお届けできたらなと思っております。はい、今何月？1月でしょ？だからちょっと春ぐらいから本格始動していけたらいいかなと思っています。春服はね、ウキウキするから。これも多かった質問で、古着屋巡り爆買い企画今後もやりますかということで。やりたいですね。考えただけでもルンルンしちゃう。いきますよね。やりますよね。やろうとは思ってます、はい、全身ヴィンテージで超かっこよく着こなせるんだったら全然ありだと思う。かっこいいと思うんだけど、やっぱ普通に難しいよね。難しい。本当に難易度高くって、それだったらなんか今普通に買えるものとかをうまくミックスさせながらどうやって大人は着ていくんだみたいなのをやりたいっていうのと、そういう二宮梢を見せたいっていうのがある。だから古着屋巡りばっかりになっちゃうと、古着の割合が多くなりすぎちゃう。古着の割合が3、4、新しいものが7、6。そんなもう厳密に割合は決めませんけど、バランス的にね、コンテンツの割合がじゃないよ、服の割合ね。そういうぐらいで見せられるのがちょうどいいのかなとは思ってます。あと、春の VCM 行きますかっていう質問も何個かあったかな。気持ちは行きたいんだけど、人がねすごいのよ。本当に大人気で、来場者数も増えてると思うし、2023年の9月のやつか、行ったのが最後。あの時にすでにちょっと難しいねって話なんでね。小銭ちゃんが例えばさ、洋服当てたとして、引きで取ってあげたのに、引けないんだよね。もう周りがすごい人だから。ずっと小銭ちゃんのやっぱ顔のアップとかになっちゃうし、ここだけ取っててもしょうがないしね。何が大変だってね、ほらモザイクをね。そうなんですよ。うちはその現場でね、許可をいただいて顔を出している人以外は、どんな方の映り込みも全部モザイクをかける、ぼかしを入れるっていうのを徹底してるんですよ。大変な作業。大変だから撮影に行かないとかそういう話じゃなくって、全部がもうそのうちモザイクに画面上全部モザイクになっちゃって、だけどみんなだって嫌じゃない？見ててさ、ずっとモザイク画面が1日40分ぐらいずっとモザイクで。そういうのも結構きつい。それは結構きついなっていうのは、もう休止前の前の VCM の時からそれはちょっと話したんだよね。そうなの。今懸念してることがクリアにできる方法が見つかれば、請求許可いただいて行くかもしれないけど、みたいな感じですね。でも私たちが撮影に行かなかろうが超楽しいから、ぜひまだ行ったことない人はね、行ってみてほしい。本当に。正直やりたい気持ちは山々です。山々です。そこふざけるとこじゃないのよ。やりたい気持ちは山々ですね。ただ今すぐ再開できるかって言われると、ちょっと時間が欲しいかなっていうところは正直あります。話はそれるかもしれないんだけど、復帰動画の中で復帰したいって気持ちが固まった私と、もうずっと黙って待っててくれたコッシーとのここの温度差が生まれたっていう表現があったと思うんだけど、その時のことをちょっと話そうかなと思ってます。このなんかコーデ企画ルックブックやりますかっていう質問からそこに行く。ちょっと話はそれますって先ほど言いましたが、最後にそこに戻ろうかなと、ちょっと寄り道させていただいて、私が自分から復帰したいって言ったにもかかわらず、ちょっとコッシーになんだろうな、条件というかそういうのをぶつけちゃったっていう経緯がありまして、あったよね。条件っていう言い方が正しいかどうかは別として、
ありますよね、はい、復帰はしたいんだけど、でも YouTube に関しては一人で撮るっていうものじゃなくて、コッシーとのやり取りがあるものじゃないとできないかなみたいなっていうことは言ったよね。一人で撮影するともうカメラに向かってずっと一人で喋ってるわけじゃない。でもやっぱコッシーといると、掛け合い、今みたいにもそうだけど、こう掛け合いで向こう側にコッシーがいて、こう話して、だからそれが楽っていうか、それが楽しかったんだよね、多分ね。だからそういうのじゃないと、ちょっと難しいかなっていうのが、まず第一に出てきたのかな。一人じゃなくて一緒だったら復帰できるんだけどっていう、今までもなんだけど、常にもうコッシーが関わってない企画はないわけじゃない。企画に関してもそう、構成に関してもそうだし、編集さんが入ってるものに関しては、最後に必ずチェックはもちろんコッシーだし、BGM つけるのもコッシーだし、ルックブックに関しては、もう編集さん入んなくて、もうコッシーが全部やってくれて、一人で撮る撮影があるわけじゃない中には。で、それも結局一からコッシーが全部関わってるわけよ。もう企画構成からそうだし、もうなんならもうスタイリング決める時から一緒になって打ち合わせしてってもう本当に細かくやっての一本の動画が出来上がってくるわけで、だからみんなが見てるのは画面に出てる私しか見てないけど、裏にはもちろんコッシーがいての成り立ってる動画なわけよ。なんかもう私なんか泣きそうなそうなの。だからもう全部に対して入ってくれてるわけじゃない。だから私もうだからすいませんね。そうだから結局何が言いたいかっていうと何が言いたいんだろうね。質問なんだっけ？質問なんだっけ？どこに着地するのか分かんないまま今ずっと聞いてたけど。そうどこ行っちゃったのだから見失っちゃったんだけど、だからコーデ企画とかやりますかだっけ？そのコーデ企画とかルックブックって企画を起こしたり、スタイリング組んだり、いざ撮影しますよまでの準備段階までは私がいるけど、撮影しますよっていう時は一人なんだね。一人なの。ですっごい容量が悪いね私。もうびっくりするぐらいに1本動画撮るのにすっごい時間かかるわけ。なんかこれからまたあれを一人でやると思うとなんか自信がないというか、撮影するっていうタイミングに一人にされることに不安を覚えるっていうことだよね。でやっぱり1年空いちゃったから、やっぱ1年ってすごく大きくて、いざやろうとするとどこから手をつけていいのやら、カメラに向かって何を喋っていいのやら、そうだからその自信がなくなっちゃったから、もう私一人でできないかもしれないから、コッシーが目の前にいて掛け合いをしながらできるものだけをやりたいみたいな、だからそういうなんか私の希望みたいなのをぶつけたというか、押し付けたというか、投げてかけたっていうか、なったんだよね。現実的なことを考えると、小銭ちゃんの専任のねマネージャーでもない、何人も抱えてて全部の撮影を、全部コッシーここにいてねっていうのは現実的じゃなさすぎて即答ができなかったんで、プラス例えば私がカメラのこっち側にいる爆買い企画とかは一緒にできたとしても、じゃあその爆買いした洋服どうやって着こなすの、それをしないでみんなついてきてってなんかちょっと、無理があるかなっていうね。それに一番私の中で大きいのは、いや視聴者さんそれ見たくなくないっていう、だからそれが見たいんじゃなくて二宮梢を見に来てるのに私いらんでしょそんなにっていうのが大きかったから即答できなかったっていう感じで、ちょっと時間くれると嬉しいな。できることから始めていって、で、できる時になったらやろうかなっていうか、やりたいなと思ってるので、後々ね。そう、やりたくないわけじゃないんだよね。そうやりたいのよ。やりたいんだけど、やり方がわからないというか、忘れてしまったというか、不安というか、自信がないというか、そういうものが今ぐっと自分の中にあるから、それを少しずつ減らしていって会話しながら取り戻せていけたらなって思ってるので、その辺をちょっとご理解いただけると嬉しいかなと思っております。で、あとあれがあったね。ベイクルーズでなんか撮影してきてください。展示会か。突撃バザやってくださいみたいな。ね、来てたね。あれもう言っていいの？あれ大丈夫だよ。実は12月にこの間2025年春夏のね展示会にお邪魔してきたんですよ。いくつかのブランドのところに撮影させていただいて、見てきたんですけど、それが2月ぐらいに出るのかな。2月中には出ると思います、多分。はい。なのでちょっとお楽しみにしててほしいんですが、その時がですね、この久しぶりの掛け合い、私がこうしたいって言った
スタイルのね掛け合いをするんだったら大丈夫って言ったにもかかわらず、あまりにもしゃべさすぎてですね、全然喋れなくて、ほぼコッシーが喋ってたっていう、言わなきゃいけないこと、伝えなきゃいけないことがたくさんあるわけですよ。それをですね、ほぼ喋りませんでした。断言。もう久々すぎて何を喋っていいのかもわからないし、全然さ出てこないし、なんなら始まりもそうだし、締め方も何だったっけみたいなどうやって終わってたっけっていう、私がもうコッシーとだったらできるなんて言った、これだったらできるって言ったものの全然喋れなかったので、もしかしたら全く喋ってないので当てらこになる可能性がまあ徐々に、はい、慣れていこうかなと。だからその辺もちょっと片目つぶって見ていただければ嬉しいかなと。もう一個企画系で言ったら、お弁当企画とかもさ、リクエストとして書いてくださってるからたくさんいたんですけど、去年のうちにお弁当を作るときに回しておきなって言って、それが最初なの、一番最初だから、復帰動画の前に復帰したいって思った時から、じゃあ取れるものっていうことでお弁当から始まったよね。それがさ分かんなかったのよ。もう何したらいいのか。結構映像はひどかったんでしょうね。使えるか分からないのよ。だからでしょうね。でもお弁当企画はやるよね。だからお弁当生活続くから。そう、そこももし出るとしたらば、ボツになんなくてお弁当企画が出るとしたら、そこも片目つぶってみて。で映像ひどくないお弁当企画が出たなと思ったら、撮りましたんだなって。本当にびっくりするね。だからそういうのは、私がさこうやって喋んなくても取れるものってたくさんあると思うから取っていくと思うし、あと今現在進行形で、なので3週間コーデを、この3週間コーデもやってっていう声をだから、でもさ2023年あれ1回しか出してない。1回しか出してない。そう、軽くだから日付とその日の天気、気温と言って取るだけだったらできるんじゃないっていうことで、そうなので今日のコーデね。今日のコーデ、これもですね、ぜひ3週間コーデの方でご紹介しているので、今日は言いません。そちらをご覧ください。こちらに出てるので。いや、出てないよ。出てないか。まだだ。全然後だ。後です。後でも出ますので。はい。お楽しみに。だからそういうのは一人でも取れるものはどんどん取っていくし、ただ解説系とか、柔軟体とか取っていくので、ちょっとああいうのだけちょっと待ってねっていうだけの話です。はい。なのでその辺はご理解ください。古着買いすぎ病の直し方ありますか？いや、直す必要ないんじゃないですか。もうその分働けばいいんです。頑張りましょう。私もそうしたいので、その分も働いて、誰かにそういうことで迷惑をかけなければいいんです。頑張りましょう。直す必要がありません。帽子やヘアバンドをつけているのは、手術の傷を隠すためですかっていう質問が。帽子はもともと好きで被ってるし、でヘアバンドも最近流行ってるので、ちょっとそれに乗っちゃったみたいな感じなんだけど、傷があるからそれで隠してると思われがちだけど、今日つけてないし、今日つけてないし、全然見た感じには全然傷は目立たない。傷はがっつりあるんですがね、今後にここで見せるつもりはないんですけども。髪は剃ったんですかっていう質問も結構あった。開頭手術になったっていう話をしたからね。坊主にするつもりだったの。ここから、要するにここまでがっつり切るから、半分こっちだけ全剃りになる可能性があるって言われたの。でそれだったら全剃りしようかなと思ってて、先生に確認したら、でもそこまで言って多分このぐらいだと思いますって言われてて、そうなんだ、どうしようかなと思ったんだけど、とりあえずでも全剃りをやめて、すごくベリーショートにしたの、髪の毛を。いざ手術する時に剃った時は、傷の前後2センチ2センチだから、やっぱりでも剃ったのは3、4センチぐらいは剃ったんだけど、でもそれも生えてきてもうだいぶなので、傷跡はしっかり残ってますがっていう感じですね。もう髪の毛食ってやれば全然傷も見えないし、全部も何も体力的にも精神的にもそれどころじゃなかったので、一つもしてないです。っていうか、やっぱり頭の手術をしてるので、やっぱりこう顔周りだったり、頭ら辺だったり、こうなんだろうな、機械をつけて何か施術をするとか、もうそういうのもやっぱりちょっと怖いのもあったからやってなかったし、多分今後も、今のところは予定はないかなっていう。ダメとは言われてないの？わかんない。そう、先生にもわかんないって言われたら、そんなこと聞いたの。針とかなんか電気流したりとかしていいって聞いたら、なんかそうやって聞かれたら初めてだなって言われて、今までにそういう例がないからわかんないって言われて、
わかんないけどって言われたから、じゃあもしやって大丈夫だったら先生教えるねって言ったら、そうしてくれって言われて相変わらずフレンチです。相変わらずのフレンチです。ネイルもすごい久しぶりにね。そうよ。ネイルもうやらないんだって言ってたの。そう言ったの、でももうやっぱり復帰するし、やろうと思って。テンションも上がるしね。そうなのよ、やっぱり爪先から綺麗っていいよね。でも私足の爪ひどい今ハゲ散らかってるなんで病気が分かったのですか？兆候や不調について教えてください。この辺はね、前回の復帰動画で触れてるので、あれが本当に全て、ね、そう前から何かあったとかはなかった、なかったので、なんか詳しくは復帰動画で話してるので、そちらをご覧になっていただけると嬉しいです。初めに受診した時の痛みの程度を教えてっていう質問もあったんだよね。それも言ってるよね、復帰動画で、言ってる、そこまではっていうのを2回言ってたもん、同じこと私、ご家族お子さん、元気ですか？元気ですよ、相変わらずみんな元気です。今後もトムとのデート動画が、あと家族で撮る動画を楽しみにしてくださってる方とかもたくさんいらっしゃると思うので、まあちょっとこの辺はお姉ちゃんの口からちゃんと説明をした方がいいかな。そうね、もう息子はね今ねもう中1で声変わり真っ只中じゃないな、もう終わりそうかな。なのでもう思春期な感じでね。そして娘はね、なんともう今年高校生になるんですよ。早いもんであっという間に大きくなってね。今までトムの顔はモザイクありで、子供たちは顔出しはしてたんですけど、今後子供たちの顔出しもやめようかなと思っています。なので引き続きトムはモザイクでモザオですモザオになり、子供たちも出てくるときは、そんな感じになるかなと思ってるんですが、でも言っても家族がメインっていう企画ってそもそもなかったと思うんだけど、でもなんだろうな、例えばお弁当を作る動画だったり、あとゲットレディーウィズミーだったり、日常的な Vlog だったり、その辺は今まで通り声ももちろん入るだろうし、映り込みも多少はあるかと思うけど、みんなの前でわーっていうのはこれからはないかなと思います。顔もでも変わったよね。だいぶ変わったね。本当に2人とも変わった、ね、雰囲気も全然変わっちゃったしね。ということで過去の動画については多分引き続き見られるものはそのままなんですけど、今後はそんな形になりますので、皆さんご理解よろしくお願いいたします。とにかくみんな元気。はい、とにかくみんな元気です。ご安心ください。はい、ご心配ありがとうございます。ほぼトムだね。私の両親だったりトムの両親だったり、うち割と近いから。そうね、すごい近くにいるよ。はい、もっと頼ってほしかったのよ、私的にはね。でもなんかできる限り一人で全部こなそうとして、ありがたいんだけど、もっと頼ってもよかったのかなっていうのはちょっとあったけど。お弁当どうとか言って聞いたりすると、全部茶色いお弁当に入れちゃいますっつってお弁当の写真を送ってきてくれるっていう、すっごい頑張った。本当によくやってくれたなと思って、なんかもう弁当だけじゃなくて、もちろん朝もそうだし夕飯もそうだし、で家事全般全部一人でこなして。トムはね、在宅切り替えたのよ。それもだからちょうどいいタイミングだったのかな。そうじゃなかったら多分もう全部無理だと思うし、私がいない時の方が家は綺麗だったなっていう。なんでだろうね不思議なんだけど、病院でさテレビ電話とかしたりさ、するじゃない。超綺麗な階段にも何もないし、キッチンにも何もないし、服も出てないし、超綺麗なわけ。いやでもさ、撮影でここ来た瞬間分かったじゃん。ほとんどない地にね、すごい汚いし、この周り。でそれと同じことをね、トムにね、ママと旅行に行くとホテルが一瞬して汚くなるっていう。台があると全部置くよねって言われる台があると何かしら絶対に置くから、もううちにある台全部捨てようかなっていう子供たちのお弁当も、梢ちゃんができるようになるまで、しばらくの間は1日交代でやったり。そうもう退院してしばらくの間は作ってくれてて、で私もリハビリをしたいからちょっと私も作るってなって、交代で作ったりとかで、今は別に全然作れるんだけど、たまに早く起きた時は作ってくれたりとか、今はそんな感じかな。インスタライブは今後もやりますか？そうですね、やりたいなとは思っていますよ。もともとですね、目老眼じゃないで、ほら文字も見にくいのもあったし、 LINE とか見てさ、大きくできないから。そうなの、ちっちゃいからさ、もうだからそれ必死になって追いかけるとさ、もう全然話もできなくなっちゃうしさ、そんな感じだったんだけど、余計にその術後なんかこう目も
悪くなったんだよね。すごく見づらくなっちゃってて、インスタライブになると追いついていけなくなっちゃうから、だからまあこうやってコッシーと一緒にいる時にコッシーにコメントを読んでもらうっていう感じではできるかなとは思ってはいます。だから定期的に毎週なんか何曜日に何時からやるよっていうのはできないけど、まあゲリラ的な感じになるかもしれないんですけど、楽しみに待っていてくれたらなーっていう。体調管理で気をつけていることは？体調管理で気をつけていることは、まあ日々血圧を測る。仕事の時とか、あと長時間ちょっと出かける時とかは血圧計を持ち歩いたりとか、あとは定期的に通院ももちろんしているし、先生から水をたくさん飲めって言われてるので、すごい量の水を毎日飲んでる。2リットルはもう余裕で飲んでる。あとはもう健康維持のために運動もってことでジムに行ったりとか、まあ、そのぐらいかな。通院の間隔は？1ヶ月か2ヶ月に1回。ちょうどさ、今術後1年がそろそろ経過しようかなっていうところだと思うんですけど、そこの1年が割と要注意。要注意。そうだね。ね。だからまあその1年がやっぱ無事ちょうどね終わろうとしてて。そこからあれだよね。もう多分空いていくと。でもまあ通院は続ける。ずっと続ける感じですね。難病ということですが、生活に制限はありますか？これといってすごい制限っていうのはないんだけど、まあでも一度もしてないと言ったら車の運転。最初の頃はダメって言われたんだけど、今はもういいよって言ってるでしょ。ただやっぱりこうね、出血する可能性もあるので、そこがやっぱちょっと怖いなっていうリスクがあるので、そこはもう運転は今後もしないかなっていうところはあります。で、あとは飛行機乗ってないね。飛行機は OK は出てないね。出てない。でもそろそろ先生にはとりあえず1年は乗らないでって言われてるから、でもうちょうど1年経つ頃だから先生に確認して、でこの1年間問題がなかったら、まあ、近場のところから始めてみようかみたいな。九州、北海道行きたい今年海外に行くならどこに行きたいっていう質問もあったんだけど、まあしばらくでも海外は行けないかなと思ってるので、行けるようになったらその時の気持ちで考えようかなと。で、あとお酒好きって知ってる方今いらっしゃいますよね。だからね、お酒やめました？はい、答え的にはやめてないです。でもね、先生にもダメって言われてないので、ただやっぱり量だったり回数だったりはもうかなり減りましたね。たしなむ程度っていう、みんなでご飯食べに行ったらたしなむっていう感じでね。毎日は飲んでないですよね。飲んでないですね。病気後、周りの人や仕事に対する心境の変化はありましたか？心境の変化ね。まあ病気前からもちろん思ってたことは思ってたけど、改めてそう感じたのが、やっぱりこう自分が一人じゃないんだなってすごく思ったよね。だから家族をはじめ、コッシー、それからまあもちろん事務所関係の人、友達だったり、なんかもうその人たちに支えられて自分が成り立ってるんだなっていうのがもう本当に深く実感したよね。一人じゃもう何もできないからさ、仕事がしたいってなったらね、コッシーと事務所の人たちがみんなでいろいろ支えてくれてさ、なんか本当になんかもう自分一人じゃもちろん何にもできないからさ、本当にみんながいてくれて本当にありがたい環境だなというかなんか幸せ者だなって本当に思いますよ。私本当に表舞台に立たせてもらうようになると、なんていうか、まるでそれが自分だけの力だって錯覚してきちゃうことってあると思うんだよね。でもそれって絶対違うわけじゃない。自信を持つことと過信することの違いっていうの、土台がしっかりしているから私が今いるわけじゃない。これ皆さんにこう私は支えてもらって、こう土台がしっかりしてるから私がいるってことを忘れちゃったら、そうみんなこう支えてくれてる私のこと。人っていう字はねっていう人と人が支えてるっていう感じで、私は本当に皆さんに支えてもらってこの土台に立たせてもらってる。でそれを忘れちゃったらなんか本当人としておしまいだなって思うし、ちゃんとこうその感謝を感謝をちゃんと言葉で伝えていけるように、なんか本当により感じたわけ。ちゃんとその感謝を言葉で伝えなきゃいけないと思うし、それを形に表したいと思うし、何でもやっぱちゃんと言葉にするっていうのはちゃんと大事だなって思った。いろいろ今年やりたいこと、挑戦したいことはありますかっていう質問もこれも結構多かった。まあでもやりたいことはやっぱ今年は仕事、それがね、一番のモチベーションなんだけど、
まあ本当はね、2023年からコッシーがちょっと温めてきてくれた、それは言っても大丈夫ですね。まあ言います。フラットになったので、はい、フラットになったので言います。はい、もうずっとね、こう二宮梢プロデュースでアクセサリー、ジュエリーをね作りたいっていうの、やりたいっていうのがコッシーの中にずっとあって、じゃあ動き出すよっていう時に、まさにその時に禁止になっちゃったので、だから YouTube とかもね、そのアクセのコーデ術とかもそのためにこう動いてたっていうか、2024年に動くための準備期間が2023年だったんだよね。考えてて、コーデの中でもアクセを重点的に置いたコンテンツっていうのが多くなったかなと思うんだけど、今年まあそれが叶うかどうかはわからないんですが、まあ本当に全部もう一旦なっちゃったのでわからないんですが、ちょっとそこを今年は挑戦していきたいなと。まあ、できるかできないかはちょっと一旦置いといて、はい、皆さんお楽しみに応援してください。なんか叶うように応援してください。目標に掲げておこうぐらいにしとこう。うん、そうだね。ちょっと急にさ、そうね、そうですね。しておこうね。はい。まだ階段に洗濯物置いてますか？置いてないんですよ。トムが片付け回って階段に置いてあるものは全部一定のところに押し込められるか、その他になんか脱ぎ捨てたものがあるともうゴミ箱にこうやって捨てる感じにさせられるから、みんな慌てて片付けるようになるっていう。でもこれをちゃんとしないと本当に捨てるよみたいな、あんまり守られてないんですね。最近お気に入りのやつはありますか？セブンの、のり塩、これが私固めのポテトチップスがすごい好きで、でこれ一回トムが買ってきて食べたら美味しくて、でもともとなんかバーベキュー味だったりコンソメだったりそっち系の味が好きで、のり塩はあんま好きじゃなかったの。1枚もらったら超美味しくて、美味しいって食べたら次の日トムが4袋まとめて買ってきてあともう1個あんのよ、私無印のこれノンフライトマトのストック。トマトのストック、何？トマトのスナックだ。ママ友はいますか？ YouTube をやっていることは知られていますか？ママ友いますよ。YouTube もまあ自分から言うってことはないけど、まあ知ってんじゃないのかな。まあ知ってるな。よく言われることは言われる。ギャル時代の三種の神器は？絞れないんですけど。まあ白いアイシャドウ、つけ爪、ミジェン、アルバ、フラスコのバッグ、タコのバッグ、ルーズソックス、スミスね、限定。で、ソックタッチ、インスタントカメラ、ポスカ、あと鼻、ハイビスカス、頭につけて歩いてたの、私。ハイビスカスを頭につけて歩くとは。ラブボートの鏡にシールベタベタね。プリクラね。プリチョ。画面の向こうで、サワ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 っていう声が聞こえるわ、世代よ。全然3種じゃないよ。全然3種じゃない。何種っていう。絞れないわよ、そんなの。そんな時代でございました。懐かしいです。81年生まれです。娘さんの卒業式、入学式、どんなコーデにしますか？いやー、まあ黒か紺のパンツスーツか、まあ、ワンピースか、まあ新たに買い直すってことはないかな。手持ちのもので何か。昔よく着物着てたけど。だから着物は入学式。だから今回入学式どうしようかなっていうところはちょっとあるけど、まだ決めてないかな。そんな感じでどうでしょうか。そんな感じでどうでしょうか。いかがですか。まあ聞き足りないことも多々あるかと思いますが、お答えできる範囲でお答えしました。二宮梢でした。またなんかちょいちょいね。またなんかできたらなと思います。コメントちょうだい。くれくれおばさんなんで、コメントくれくれおばさんです。お願いしますね。スルーしないで。ということで皆さん、今日も明日も元気にいってらっしゃい。二宮梢がお送りしました。またね。っていうこの締めもね忘れてたっていうね。ということで。お腹空いたね。私もしかしたらマイクでグーグーなって、これ音声拾えないかもしれない。どうしよう。はい。